はい、今回はジャニーさんについてやっていきましょうか。前回の動画でやめジャニのですねカウアン岡本さんがジャニーさんに大事なところをですね、下半身の大事なところをしゃぶられたと、加えられたというようなですね暴露をして話題になりましたけども、実はですねこのカウアン岡本さんに限らず、もう20年以上前からジャニーさんですねもうこんなことやっていたようですと。これはですね1999年に文春がスクープをしていまして、当時ですねこの文春のスクープに対してジャニーさんが名誉毀損で文春を訴えています。でですねこの裁判の中で裁判所もジャニーさん本人もジャニーズ事務所の未成年のこのタレントに対するですね性的虐待行為をしたことをですね裁判中にこう認めていますと。でこの動画ではですねその当時の様子をですねまとめてくださっていた記事がありましたので、紹介していきたいと思います。いくつかですね関連する部分だけですねピックアップしてちょっと紹介していきたいと思います。まずですねこちらですね、まず見出しがですねこのようにありまして、東京高裁が認めた週刊文春の性的虐待報道というのでですねちょっと読んでいきますね。1999年には所属タレントへのセクハラを週刊文春で報じられた文春側を名誉毀損で訴えた裁判では、損害賠償として計120万円の支払いを命じる判決が確定したが、セクハラについての記事の重要部分は事実と認定された。まずこれ裁判所にですね、認定されたということですね。でそれからですね、その週刊文春は期待のプロデューサーの光と影というサブタイトルをつけて、ジャニー北川審美眼と性的虐待という特集を組んだ。朝日が触れたように文春は1999年にジャニー北川が少年たちに事務所で性的虐待をしているという告発記事を連載した。それに対してジャニーズ事務所は文春を名誉毀損で訴えたのである。しかしジャニー北川は法廷で少年たちが文春に語った性的虐待について、彼たち少年たちは嘘の証言をしたということを僕は明確には言い難いですと証言したのだ。東京高裁はこのジャニーの発言をもとに、文春が書いた少年たちの証言は真実性があると認めたのであるっていうのでですね、なんでですねこのジャニーさんですねこんな回りくどい言い方するんですかね。自分がやったかやってないかなんてですね明らかじゃないですか。自分に聞けばもうすぐわかるじゃないですか。もう自分が一番知ってるわけなわけですよね。にもかかわらずですよ、ジュニアの方々がこう嘘をついてるとは言い難いみたいなですね、否定できないみたいなですね、要するにジュニアたちがですね言ってることが正しいということなんですけども、そういうことを言うわけですけども、だったらですね素直にごめんなさいやりましたって言えばいいじゃないですか。もう子供未成年相手にですね卑怯ですよ本当に。もしかしたらですね文春との戦いなので素直に認めたくなかったのかもしれないですけども、もう未成年の被害者がいるわけなので、もう嫌な思いをですねしたタレント山ほどいたわけじゃないですか。今のジャニーズの中にもですねたくさんいるわけですよね。だからいろんなメンバーがですね辞めていくわけですよね。嵐なんかもそうだろうっていうふうになんか個人的には思ってしまいますけども、被害者のためにでもですねこれ素直に認めてほしかったですけどね。で続いてですねまた見出し、こういった見出しがありまして、僕のファーストキッスはジャニーさんですからねっていうのでですね、このような見出しがありまして、ちょっとこちらも読んでいきますね。今回も嵐のメンバーと同年代の元ジュニアが文春でこう語っている。成功したやつはジャニーさんに感謝してるかもしれない、でも僕はそんな気持ちになれない。ジュニア時代僕がジャニーさんの誘いに抵抗したらステージの端っこに追いやられた。僕のファーストキスはジャニーさんですからね。ショックでしたし、もうグレるしかないですよ。10代前半で悟ったというか、大人の世界って本当に汚いんだなっていうふうに思いましたっていうのでですね、ここもですね、ジャニーさんがですね舐めてるのはですね、男性の下半身についてるですね大事なものだけではありませんでしたと、もうキスもしてきますと、キスの方がマシかな冗談で親とかもですねキスしたりしてくるわけなので、キスぐらいだったらまだマシかな。小学校の先生にキスされたことあるかなキスぐらいならマシかもしれないですけど、舌をしゃぶられる、加えられるっていうのはですね相当怖いと思いますよ。で続いてですね、1999年の文春にはこんな赤裸々な少年の告白も載っていた。ジャニーさんの手の甲は毛深いんでチクチクするけど、マッサージは筋肉がほぐれて本当にうまい。でもパジャマを脱がすとすぐ口です。
いつも歯が当たって痛いんですよっていうのでですね、まあ、これはですね、前回の動画でですね、ヤメジャニさんですね、カウアン岡本さんが言ってた話と一緒ですよね。まあ、まずはザ・マッサージから入りまして、ジュニアのですね緊張をほぐしたところで、かぶりつくと下をかぶりつくのか上をかぶりつくのか、うん、様々みたいですね、ジュニアによって。まあでもかぶりつくところは合ってるみたいですね。あとマッサージするところも合ってるみたいですね。でそれからですね、朝起きると少年の布団に5万円置いてあったという証言もある。彼らはなぜジャニー北川に逆らえなかったのか。やっぱりデビューしたいんじゃないですか。それでしょうがないですね。しょうがないしかなかったんです。己の審美眼にかなった少年たちを集めてきてデビューさせてあげる、スターにするからと甘い言葉を使って、彼らにこうした性的虐待をしていたのなら、どんなに素晴らしいアイドルを誕生させたとしても、それで全てが帳消しになる話ではないっていうのでですね。まあ、全くもって帳消しにはならないんじゃないですかね。むしろですね、嵐もやってたのか、松潤も加えられたのか、とかですね、スマップもやってたのか、とかですね、だからキンプリの一部のメンバーはジャニーズを離れることになったのか、とかですね、もうジャニーズのタレントに対してはですね、もうまともに見れなくなってしまいますけどね。まあこれだけのですね被害者がいたのであれば、もう全員やられてたんだろうぐらいにですね思ってしまいますよね。まあ全員やられてたんじゃないかなというふうに思うのと、まあ少なくとも1グループ1人2人は絶対やられてるだろうなっていうのはですね、まあそこは結構硬いんだろうなというふうに思いますよね。もうこれ見る感じですね、だってジャニーさんの言うこと聞かなければ、このジャニーさんの性欲に応えられなければですね、なんか売れないみたいな感じに見えてしまいますからね。こういうことをしているのにあえてですね加えさせない、ジュニアをですね、自分たちが売っていくとは思えないですけどね。でこの記事ですね、2019年に公開された記事なんですけども、この時ですねすでにジャニーズ崩壊についてもですね、指摘がされていますと。でちょっとジャニーズ崩壊関連のですね、部分についてもちょっと読んでいきますね。長いスパンで見ればジャニーズ帝国崩壊は間違いない。彼がジャニーズという野球チームを作り、男の子のアイドルグループを次々に輩出し、スターに育て上げていったことはあまりにも有名なのでここでは割愛する。ジャニー北川のいなくなったジャニーズ事務所は少し長いスパンで見れば帝国崩壊へと向かうことは間違いないと思う。スマップの解散、嵐も来年から活動を休止するなど、ジャニーズ事務所にいい話題は少ない。メリー北川の娘ジュリーが社長に就くのだろうが、これまで以上にやれるとはとても考えにくいっていうのでですね、まあスマップの解散、それから嵐の活動休止だけでですね、まあもちろん止まることはなくって、今回ですね、キンプリのメンバーの脱退ですとか、それからタッキーの退社ですとか、そしてですねガーシー情報ではですね、もう一組、解散するのか一部メンバーが脱退するんじゃないかというような情報出てきてますからね。もう流れ式でですね、どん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 ジャニーズからですね人が離れていってるわけですよね。でジュリーさんもですね、こうジャニーさん以上に力があるわけではなかったので、こう週刊誌もですねどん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 ジャニーズにとってですね都合の悪い記事出してきてますよね。今まででしたらですね、もう圧力で封じることができた記事もですねどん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 出てきてるわけですよね。まあそういうの見てるとですね、記事の通りやっぱりどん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 崩壊してるんじゃないかなというふうに思うのがですね普通かなというふうに思いますけどね。でそれからですね、それにジャニー北川が残した500億円とも言われる遺産の相続問題がある。ジャニーは独身だったから姉のメリーと姪のジュリーが相続すると思われるが、そうではないという見方もある。メリーとジュリー母子とジャニー北川との確執が相当深刻になっていたという話がある。自分の後継者と指名した滝沢秀明にジャニーが遺産を渡すという遺言を書いていたのではないかと囁かれているそうである。もしそうだとすれば、遺産をめぐってメリーとジュリー対滝沢の間で醜い争いが起こる可能性は十分にあるっていうのでですね、まあここもですね見事にタッキー辞めちゃいましたよね。遺産の問題なのかどうかっていうのはわからないですけども、対立が起きていたっていうことはですね、もう週刊誌からも暴露されてますし、もうタッキーの辞め方を見てもですね、明らかに揉め事が起きた時の辞め方ですからね。きちんと辞めた理由の説明がなかったですし、急に辞めてますし、もう揉め事が起きた時の辞め方としか思えないわけですよね。まあ、見事にですね記事の通りになってるわけですよね。今後のですね週刊誌の記事、それからヤメジャニからの暴露、これまだまだ出てきそうですね。いやーでもほんとひどいですよね。犯罪行為をしておいてですよ、
それをリークされたらですね、名誉毀損だとかつってですね、120万円持っていくわけですからね。もうバレなきゃ何してもいいのか、警察が動かなければ何してもいいのか、まずはですね、自分の罪を償えよっていうふうに思いますけどね。いやー、思ったよりですね、ジャニーズ事務所相当闇が深いですね。皆さんですね、今回こうやってですね、続々とジャニーさんですとかジャニーズの闇の部分が出てくるわけですけども、皆さんですね、このようなジャニーズについてですね、どのようなご意見をお持ちでしょうか。皆さんのご意見についてもですね、ぜひコメント欄でコメントいただけると嬉しいです。それからですね、今後もこういった興味深いニュースがあればですね、どんどんお話ししていきたいと思いますので、ぜひですね、チャンネル登録の方もお願いします。あとはですね、概要欄にツイッターですとかサブチャンネルの情報も載せていますので、ぜひですね、そちらもフォローですとかチャンネル登録いただけると嬉しいです。はい、今回の動画はここまでになります。それではまた次の動画で。